犬がくしゃみのようにふんと鼻を鳴らすのはなぜ？犬が遊んでいる時や嬉しい時にふんと鼻を鳴らす姿、実は必ずしも病気ではなく、気持ちを落ち着けたり遊びに誘う合図なんです。さらに嗅覚をリセットしたり、威嚇や不満を表す場合、飼い主の注目を引きたい時にも見られる行動です。つまり鼻を鳴らすのは、安心や要求など様々な感情を伝える大切なコミュニケーションの手段なんです。